はい、じゃあ次はですね、これだろうテーラリングはということですね、日本のテーラーはどうあるかということを、鴨志田大先生にお伺いしていきたいと思うんですけど、重いな、ピエトロカルナピエトロカルナいや日本のテーラーはどうあるべきかというよりも、本当にさっき図表であったように、本当にドレス構造の大転換期ですよね。この150点の歴史でいろいろな、ある意味トレンドがあったにせよ、ドレスっていうものっていうのは姿形は変えどもちゃんと社会の中に、しっかりと根付いているわけじゃないですか、ここに来てそのライフスタイルがここまでカジュアル化というのかな、したことによって、いわゆるこの、メンズ ドレスの世界というものが、本当に世界的に疲弊っていうと大げさかもしれないけど、だいぶ縮小しちゃってますよね、マーケット的に ね、とはいえなくなるものではない、やっぱり男性としてやっぱりしかるちゃんとした時にはちゃんとした格好があるじゃないですか、その出番が少なくなってきてるのは確かですよね、そういう中で、日本にとって、日本のマーケットにとって、テーラリングはどうあるべきかっていうのはすごく、興味深いっていうか、どうあるべきかなっていうのはすごい考えさせられますよね、ちょっとここで、一つこう提案、提案じゃないですよ、これ定義じゃないですけど、定義ですね、洋服という、性を発信という、もちろんそうですよね、英国発、フランス発、イタリア発、そして、アメリカ時代でも育っているので、アメリカ発というものが、いわゆる本物 で、日本発というのは比較的そのモノマネだったり、模倣だったり、ライセンスとかっていうイメージがあったところを、鴨志田さんとかセレクトショップの皆様がですね、多分日本のマーケットにそこをこう日本流にすごくアジャストされてきて、逆に今やUA さんだったりビームさんだったりの方がセレクトがすごく世界で一番進んでたりとか、提案が楽しかったりとか、特に裏腹のカルチャーとか、ああいうのが今こう逆にストリートファッションだと逆に日本が世界をリードしていますよね。なんかそういうカルチャーを多分この30年ぐらいこうかけて、実はなんかそういったところで最近のなんか出したのがびっくりなんですけど、藤原ヒルさんとかがロロピアーナのプロデュースをするなんてことが、逆に言えば考えられないというか、それぐらいこう今日本も成長して何ってってことを、今まで鴨志田さんとかも、本当に引っ張ってこられてきたと思うんですけど、そんな中でただ現実的に今サプライチェーンですね、日本の中でのサプライチェーン、生地屋さんであったりとか、そういう縫製の現場だったりとかっていうのはなかなかその波に乗れてるところもあるんですけども、ただ全体的には非常にこうちょっとシュリンクをしていて、私たちも今ものづくりする中で、特にこのコロナ禍含めて、本当に物が上がってこないとか、いろんなもう問題が出てきて衰退に入ってしまったというところで、今私たちがこうどうしていくかというところですね、そこがあったと思うんですけど、先ほどね鴨志田さんとも打ち合わせとかでもそこで話したんですけど、やっぱりその鴨志田さんとかはその向こうにあるクラシックイタリアとかをそのまま持ってきたんではなくて、日本に合わせるようにっていうので話し合ってますけど、そうですね、ただやっぱりまずオリジナル、向こうのオリジナルっていうのを持ってきて、でその日本のマーケットとのその乖離っていうか、ちょっとマーケットに合わないっていうのがありますから、そこで日本人のライフスタイルに合うものに多少アレンジしていくっていうか、おこがましいですけど、そこは調節していきますよね、それによってイタリアの側と、いい意味でこういろいろ、切磋琢磨っていうかな、腰を足をよくコミュニケーションが生まれて、お互いにとって成長していったんじゃないかなって振り返ると思いますけど、逆に日本の工場さんとかともいろいろやってらっしゃったじゃないですか。もちろんやってました、でも日本の工場って実はものすごくこのとこ20年ぐらいとか、やっぱセレクトさんのこうと取り組みですごい成長、自分が言うわけなんですけど、すごい進化を遂げたと思うんですけども、その辺って鴨志田さんとかご覧になってどうですか。やっぱり工場、日本の工場さんってすごく真面目で本当に一生懸命やってくださるじゃないですか、
だからあの我々の乱暴な意見もすごく取り入れてくれるし、でやっぱり、ね、このあの、まあ、例えばそうですね、クラシコイタリア90年代ぐらいに、イタリア製のそういったものをあの手本に、まあ、作っていただいたりしてきましたよね、はいはい、それによっていろいろな技術とか、まあ、ハードも含めて取り入れて、はい、それ以前の、まあ、ブリティッシュイギリスを、基本としたものづくりから もう少し、まあ、アップデートする作りに変えてって言ってくださったのは本当に北条さんの、 あの努力の賜物なんですよ。我々言うの簡単ですよ、もっとこうしてよとか、ね、もっと軽く作ってよとか柔らかく作ってよとか手をもっと入れてよとか言うけど、それ簡単にできないことですけど、それをねずっとやってきてくださったんで、まあ、それで本当に今の日本製 の、 あのテーラーってテーラーってクオリティめっちゃ高いですよね。高いですよね。イタリアものより本当にいいものありますから。そうですよね。でも特にね、私も最近あの、まあ、これ上田さんなんかともこの数年今ものづくり一緒に差し入れっていうあれですけど、やっぱり美醜の織物のクオリティの高さ半端じゃないですよね。あのそれは、特にここに来てそうですね。あのこれね、規模を追うとなかなかできないんですけど、やっぱこだわったもの作りでその量ではなくて質ですね、はい、をすると、やっぱり今まあ比べづらいんですけど、イタリアのそれと比べると、うん、やっぱり日本独特の特有の、良さ、まあこれはまあそのクオリティもそうだし、美酒的なところも含めて、うん、独自の世界観っていうのは、まあ、美酒中心に、日本の織物に出てきてるんですよ、はい、でそれが諸外国のデザインクリエイターさんなんかにものすごい評価をいただいて、そうですね、日本での需要よりもやっぱり海外での方が今多いぐらいですから、はいはい、それは日本の強さになるんじゃないかなと思います、ね、本当にね、ちょっとこれご覧いただいて皆様にも、まあ、うちとも私も最近美醜のものとかいっぱいやってますけど、うん、本当にその日本の生地があれブランドの名前分かんなかったら普通に撮ったら結構日本のものばっかり選んじゃうぐらいクオリティですよね。はい、なんでしょうね、多分時代にマッチしてるんですよね、簡単に言うとね。あ、うんうん、やっぱり今の時代これだよねっていうのが表現されてるのが、はい、技術に裏打ちされてはいるんですけど、感性っていうのがすごい磨かれてたんですよね、へー、それがやっぱり悪く言うとクオリティ高いけど、また感性が伴わないねっていうのが過去昔の日本の織物に多々あったんですけど、はいはい、今感性がすごい高いので、はい、だからかっこいいんですよね。どんなに質よくてもね、センス悪かったらダメじゃないですか。そこですよね、はい、それがすごい変わりました。まあね、僕も仲良くさせてもらってる三ツ星ケイト の、 岩田社長なんかももう織物の社長ですけど、本当にいつもこうルーズフィットの T シャツとかどうこうとかで本当に今っぽい格好してて、一瞬こう生地屋さんにこう見えないような、でもやっぱああい う、 こう感性を持って、でなんかやっぱルイ・ヴィトンとかに物売りに行ったりとかっていうのを感じると、やっぱそうやってあれですよね、世界に出てってるこう旗屋さんが最近どんどん増えてきて、なんか最近テレビとかでもなんかコラボなんか美酒の旗屋が頑張ってるぞみたいなことだから、ちょうどニュースとかでも言ってたりしたんで、なんかああいう活動がどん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 なんか膨らんでくるといいなーなんていうふうに思ってたんですよね。まあそういう意味でも、まあ、このバイアスって書かさせていただいたんですけども、まあその英国ものだからいい、あもちろんいいんですけど、でイタリアものでもいいんですけど、でもね、変な話ですけどイタリアものでもそんなに良くないものもあるし、日本のものでも、ね、すっばらしくいいものがある、まあ、そういった意味であれですよね、こうちょっとそうい う、 もう視観を、まあ、ちょっと見方を変えていくっていうのは大切な時代かもしれないですね。そうですね、まあ、長いその150年大げさですけど、長いスパンで見ると、本当に、まあ、ルーツである英国中心にした輸入物にずっと触れてきて、はい、いいものをたくさん見てきて体験してきて、そういう中でやっぱりそのファッションって、ライフスタイルを反映したものですから、はい、その国の、なんだろう、首都国民性、はい、みたいなものが反映されるわけですよね、はい、気候も含めてですよね、はい、味と一緒です、はい、
やっぱり日本人に合った日本に合ったものづくりになるのが必然だし、それがやっとここに来て、まあ、すごくリアリティが出てきたんじゃないかなって。でもヨーロッパのブランドはやっぱそこは上手ですよね。エルメスとかも日本の旗屋に折らせてそれを自分たち風に仕上げるとか、いや本当にクリエーションされているものっていうのはもうどこの国にも通用するんですね。そうですね。そう、半端だとダメなんですよ。なるほど。まあいい意味でそれはローカリゼーションだと思うんですけど、はい、本質的に素晴らしいものっていうのはインターナショナルにグローバルに伝わりますよね。日本のものももっと突き詰めればグローバルに、ローカル突き詰めるのは結局グローバルに広がるもの、そうそう、っていうのは自分の持論なんですけどね。まあ、うち冬はダウンとかも作ってますけど、ダウン作ってる生地屋さんのうちが実はずっと地道にやってた生地がある、イタリアの某 M がつくビッグメーカーがそこの生地をたまたま気に入ってこれ全部やるかなってことで、もう要は工場のキャパが動けなくなって僕たちも使えなくなっちゃったってなんですけど、で結局まあ変ですけどモンクエールとかも日本のダウンの生地を、まあ、言っちゃってますけどまあ我々もやっぱりどうしてもね数が多いので一年中旗屋さん回さないと回らないと。でもそこでやっぱり日本の生地が、中国の旗屋ではなくて日本の旗屋であったやつがやっぱそうやって世界に出てくるんだなと思うと、まあやっぱりあれですよね、日本のその美意識の中でできてきたものとかが多分これから世界のいいものを集めてやるっていうことを、そうですね、そうあってほしいしですよね、うん、はい、そうなるように我々も努力しなきゃいけないなと思うんですけど、ね、ですよね、はい、まあそれが次にちょっとお話したいこの Y という、まあ、Y ってなぜっていうことなんですけども、ホワイですね、まあ、これは私どもちょっとジャパンオーセンティックラクシャリーという、まあ、私そういう活動をしているんですけども、まあ、それを日本初のテーラリングスタイルを世界に向けて、まあ、実は鴨志田さんに一番最初に 2年前ですかねお話しさせていただいたのが、なんか日本初のそういうものを出したいですよねってことをでお声掛けさせていただいたと、まあ、で、まあ、ここでまあ改めてですけどテーラ文化が日本に入って150年 でグローバルスタンダードが、まあ、今こういうジャケットスタイルとかそういうものが、まあ、なってる時代で、日本のテーラリング文化を逆にあえて世界に発信する、まあフランス流だイギリス流だイタリア流を日本にこなすというより もう日本にもすでに150年テーラの文化があるんで、そこの良さを私たちが作る美意識みたいなものを基盤にした、まあこうですね、本物で美しく豊かなっていうラクチャー的な、まあ、ライフスタイルを、まあ、テーラリングを通して、まあ、豊かに豊かさを作っていくということをちょっとここで挙げさせていただいてるんですけども、まあ結局服が着ることがゴールじゃないですよね、はい、いかにこの豊かな生き方をする中においていかにこの服がそこを下支えするかっていうのが本来あるべき で特に私のパートナーであるパートナーとか奥さんじゃないですね、イタリア人のイタリア のビジネスパートナーになるエドワルド・ジャンズ・ニーニっていう彼はまだちょっとコロナであれですね、鴨志田さんにはご紹介できてないんですよね、はい、はい、まあ、彼はもう400年続くミラノ の貴族の末裔ですけども、彼なんかはもう本当に服を着ることがゴールではなくて本当にどう生きていくのかっていう生き方の問題だっていうのをすぐラクシャリーの中に入れてるということにおいて、まあ、私たちがその服を通してどういうことをやっぱ世界の人たちに届けできるのかっていうのが多分今私たちがやらなきゃいけないことなのかなと、まあ、要は作ったことがゴールではなくてそれを着てどう生きていくかという、まあ、そこはやっぱり多分ちょっと日本の今までのファッションカルチャーとヨーロッパのカルチャーの中でちょっと違ったところが、日本人ってほら往々にして所有することで満足しちゃうって、そうですね、だったけどね、まあ、そこが違うなっていうのが感じられたことが多分ここ10年ぐらい大きく変わったことかなと思いますけどね、はい、あれですよね、イタリア人とかいちいち家にシャワー浴びに行くってなかなか面白いですねそうですね、いや時間の過ごし方って羨ましいですよね、はい、ゆとりってもっと、でもきっとそうなるんじゃないかな、まあ、そこまで大げさにしても、はい、そのぐらいパーソナルな時間っていうか、うん、ライフスタイルを楽しむっていうことは、はい、なんか日本人ってまだまだそこをネガティブに捉える、はい、
人種だったりするじゃないですか、はい、そこがここにこの時代にガラッと変わってきたっていうのが大きな違いですよね。なるほど、うん、だから本当の豊かさって何だろうっていうのを、そうですよね、これからやっぱりあのみんな求めていく時代になったんだなと思いますよね。そうですよね、うん、はい、はい、で、まあ、続きましてなんですけども、まあ、私たち、まあ、弊社の DNA の中にですね、はい、まあ、うちの父とかがまさにそのブリアート6ということで、そういうことね、もうやってきましたけども、まあ、いわゆるそのクラシックなことだけではなくて、まあ、新たなことをしたいという、まあまあ、DNA があるなと思って、まあ、実は私も今日は鴨下さんも私もテナントクロスの型紙で、はい、スーツを着てますけども、はい、まあ、うちはオーカという本も、コンテンポラリーなこともやってるので、まあ、そういったことでちょっとオーダーにデザインを入れていくということを、まあ、もう一度、うん、特にこのクラシックの時代、クラシックイタリアの時代のこの30年間はこうストイックにこう追い詰めていく時代だったかと思うんですけど、うん、またちょっと今、それこそピエトロ・カルダンピエル・カルダンの時代じゃないですけど、またちょっとそういう今自由な時代にちょっとまたなりつつあるのかななんていうのはちょっと思ってて、ここに書かさせていただいたところですね、はい、まあ、ちょっとここでなんかシステム設計図みたいなことを書いてあれなんですけども、まあ鴨下さんとかと、作った私たちのテーランドクロスの今のこのスーツの考え方ですね、うん、まあ何を考えたのかっていう、まあ、中に、まあ、まず日本らしさということですね。じゃあその日本らしさってじゃあ何なんだろうなと思った時に、まあ、これ私の中ではこのミニマルであったりとかで、やっぱりその心地はまあもちろん日本らしさだけではないですけども、ただ私たちが日本人が考えるその心地とかですよね、うん、っていうことを考えた。あとはやっぱりこうきちんと綺麗に、やはり縫いがとにかく日本人は綺麗に縫うことが、うん、非常に上手というか、うん、まあ、それも私 もう祖父の代からずっと見てきた時に、うちの職人さんたちもとにかく綺麗に縫うことに関してはやっぱりもうイタリアとかのナポリの人たちよりも圧倒的に上手なので、まあ、そういったところが日本のやっぱ特徴かなということと、まあ、大切なことは、まあ、先ほど鴨下さんもそのドレスの文化がだいぶなくなってきて、まあ、カジュアル化になってきちゃったというふうにありますけども、まあ、背筋が伸びるというかですね、まあ、ここであえて書かなかったんですけど、まあ、制服3割増しじゃないんですけど、やっぱりなんですかね、機長さんがキャプテンの服着るとすごくかっこいい、うん、はい、ね、CA さんもだからかっこいいとか、まあ、そういうのありますけど、やっぱりそのスーツを着るからこそ、でしかもそれが何ですかね、まあ、ちょっとこの安価なものとか、うん、ものっていうこと、エコノミーって言い方は分からないです、まあ、ファストファッション的な、うん、その取り繕ったことではなくて、本当に職人たちが本当に一針一針とか、そういうことをやることによってこうより背筋が伸びる、まあ、そういったことっていうのをやはりもう一回意識することっていうことが、まあ、すごく大切なんじゃないかなと、まあ、これは鴨下さんとの話しながら、まあ、すみません、ちょっと反論気味に言っちゃうと、あんまり日本らしさっていうのは考えてはいないんですよ、はい、なかったんですよ、はい、住谷さんにお話しいただいて、まあ、テイラーの方の、まあ、モデルを、はい、ちょっと、まあね、一緒に作りたいっていう話の中で、はい、まあ、あんまり日本らしさっていうよりは何でしょうね、まあ、自然結果的に日本らしさになると思うんですけど、うん、はい、その日本人にとっての着心地の良さだったりとか、まあどちらかというと足し算の文化よりも日本っていうのは引き算ですね、はい、ずっと歴史的にありますから、はい、そういう結果的にミニマルになったりとか、綺麗にっていうのはやっぱり日本人の美意識っていうか、そのクラフトマン職人芸的な、はい、本当にこう細かいことにこだわる、うんうん、ことによってそのまあ、美は細部に宿るじゃないですけど、はい、やっぱりその細かさがあることによって美しさが出るっていうところ、うん、そういったことはすごいこだわる結果日本らしくなったのかなと思います、はい、あ、もうまさに多分意識してるよりも多分我々がやって意識してることが多分日本っぽいだろうなというのが、うん、まあ、はい、それはすごく先ほどもちょっと話した例のイタリアのエドアルドに言われたことが、はい、以前も2018年にミラノサローネに私たちオセンティクラグジュアリーで、出品していた時に、まあ、当時日本から桜の枝300本持って行ってたりとか、
まあ、あの能楽師の友人に来てもらって待ってもらったりとかそういうことをいろいろやったんですけども、私たちは服で勝負、まあ、大方ランクの方で行ったんですけども、うん、勝負しに行った時にすごく自信がなかったんですね、うん、でもその時にエドワルドに、いや俺はその桜だなんだかんだは、うん、イタリアの人たちに絶対受けるのはもう間違いないけど、うん、うちは服で勝負してるんですごく自信がないんだよねって言ったら、うん、ノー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 と、エドワルドが、いや大方ランクめちゃくちゃジャパンだよ、うん、まあめちゃくちゃっていう英語なんでしたけど、めちゃくちゃジャパンだよって言われたんですね。で結局何かというと、いやこんなミニマルに、うん、削ぎ落としてて、うん、めちゃくちゃクオリティいいじゃんって、これって日本以外何もないんだよね、うん、はってすごく思ったんです。その時にもすでに私たち日本人がもう出してるだけで、要は彼らが見ると日本を感じる、うん、まあだから多分そんなことなのかななんて、うん、はい、と思っています。はい、はい、まあ、まあそんな中で私たちジャパンテーラリングというなんか僕がテーマを挙げさせていただいて、まあ、今回もちろんそのテーラー&クロスはまあジャパンクラシック的なことをまあ再定義できたらいいなということと、まああのオーカー、まあ、前回もちょっとムービーの企画させていただきましたが、まあ、コンテンポラリーということで、まあ、ちょっと、ちょっとモード感というか、はい、あの入ったものを作っているということでございますね。で、まあ、私たちちょっと考えている特徴としては、まあ、これあの鴨下さんとかとの、 あの後ほどちょっと、ルックで、見ていただきたいと思うんですけども、まあ、何に来たかったら、まあ、ラペルであったりとか肩付けであったりとかウエストラインであったりとか着丈感とか、まあ、軽量感と重量感のバランスですよね。すごく着心地の良さもありながらも、まあ、ちゃんとこう薄く見えないというか、やっぱその先ほど背筋が伸びるじゃないですけども、そういうこうところっていうのもどう出せるとか、あと日本らしさですね、縫製の綺麗さとか線の捉え方ってことで、まあ、あえてこのマニカカミーチャ的なことではなくて、きちんと肩のラインを出すとか、まあ、襟のラインを出す綺麗な、ラインを作る、まあ、そういったことを、まあ、あのこういう項目でやりましょうって言ったわけなかったんですけど、まあ、ちょっと私の中で鴨下さんとやってきたことの内容をちょっと整理させていただいたのが、こういったことだったのと、はい、まあ、それぞれあんまり意識はしてないですけど、まあ、多分自分のこだわ無意識的にこだわってるポイントかもしれないですね、はい、うん、まあ、なんかこんなことを父とかとね、あの肌でみんなで話しながらやってたななんてことをちょっとこう、うん、今日は特徴として挙げさせていただきました。はい、まあ、この後ちょっとあのルックの方で、はい、あの商品の説明を見ていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい。